よう、そんなに意外か？死人からの電話は。井戸の底に、地下の隠し、全裸、はい、じゃんがじゃんが。この定款、秘められた事実を知った後に来る忌々しい無力感を一度でも味わった者は、以後の人生で繰り返し同じ衝撃に打ちのめされ続けることになる。なぜなら秘密とは連鎖するからだ。おぞましい世界の真相のほんの片鱗でも垣間見てしまったら最後。あとはゆっくりとめくれていくベールの裏側を、目をそらすこともかなわず、ただ凝視続けるしかない。いつか積み重なった狂気の重さに理性が屈服する日が訪れるまで。生物とのコミュニケーションに成功。極めて、貪欲な好奇心。明らかな知性体であることを確認。確認された発生パターンと反応動作については別途資料を参照のこと。これさやちゃんのことを言ってんのかな、これは研究記録なのかな、日記か、日記、どっちだ。日記ってそういう取り留めのないことを書くのか、こういう研究記録じみたものを書いているのか、どっちかわかんない。これ日記かな。彼の知識記憶は極めて貪欲である。学習効率は驚くほど高い。反面で彼自身の自己顕示の欲求は皆無である。どうやら自我という意識そのものが希薄な模様。人類とは明らかに異なる精神構造である。驚異的な言語の学習力やコミュニケーション能力の発展というべきか。彼の発音間違いに私が失笑しただけで、すぐさま彼はダジャレという概念を発見してしまった。ほうすごいな。以来私を笑わせようと学習済みの語彙を総動員してひっきりなしにダジャレを連発している。数日中に会話に支障のない語学力を身につけるかもしれない。人類言語による質疑応答を開始。彼は私を質問攻めにする一方で、私からの質問には全く回答できない。返答から察するに、どうやら彼が精神活動を開始したのは、彼がこちら側の宇宙に実体化した直後のことらしい。こちら側の宇宙に。彼の故郷についての情報は一切ない。地球外生命体なのか。彼というのは、その彼がさやちゃんのことを言っているのかどうかわかんないけど、でも砂漠にタンポポっていうあの例えからすると、地球外生命体って言われると合点がいく気もする。落胆する一方で、知性の発言からわずか1週間余りの間にこれほどの知性を獲得した。彼という生物への興味は尽きない。仮説。彼は自然発生的な生物ではなく、より高次の知性体によって設計された存在、いわゆる人工知能ではあるまいか。じゃあその彼っていうのが仮にさやちゃんだったとしたら、そのさやちゃんを産んだ誰かがいて、でそれは大貝教授ではなく地球外生命体というか、人類が、そういう人知に及ばない生命体によって設計されたっていうこと。神がいるっていうこと、要するに。だとすれば、自我を持たないまま知識欲だけを発揮する彼の精神構造に納得がいく。彼は異世界から送り込まれた探査ロボット的な存在かもしれない。だいぶ現実離れした内容だな。ざっと目で追ったそれらの記述に、涼子は何度目かの引きつった意味を浮かべる。これを狂人の妄想として、ただの空想の産物に過ぎないざれ事として、笑い飛ばせるほどに自分が無知であったなら、どんなに救いとなるだろうか。何か心当たりがあるってこと、涼子先生には。だが涼子には不幸にもあまりにも多くを知りすぎている。かつて王外が彼女の日常へと持ち込んだ怪異の数々を思い起こせば、彼がここに綴った内容の全てが鳥肌が立つほどに信憑性を持ち始める。それが気になる。何があったんだろう、涼子先生の身に。彼の思考力が人類をはるかに凌駕していることを確信。午前中、素数について解説し、ルーカスによるメルセンヌ素数の判定について説明したところ、彼はつらつらと暗算で結果を挙列し始めた。私の知識で追いつく限り10番目の8、9までは正解だったが、彼はその先の値を苦もなく列挙していく。
その後も彼は暗算を続け、私が目を離していた数時間のうちにふと見れば70個余りの値がメモに書き残されていた。どんだけすごいことが、どんだけすごいことなのかも全くピンとこないぐらい、すごいことなんだろうな。全然ピンとこねえ。その凄さが。現在世界中のコンピューターを動員して探し求められるメルセンヌ素数だが、2001年に39番目が確認されて以来新たな発見はないはず。相当すごいんだな、じゃあ、スーパーコンピューター以上っていうこと、富岳以上っていうこと。試しに値のうちいくつかを選出して私のノート PC に入力し、ルーカステストって何ルーカステストを行ったところ、その全てが正解だった。おそらく残りは確認するまでもないだろう。でもさやちゃんも自分のことをちょっと頭がいいって言っていたから、その彼っていうのはやっぱりさやちゃんか、もしくはさやちゃんと同じ種族なのか、同じ遺伝子を持った生き物なのか。どのみち彼はこれまでに嘘をついて虚勢を張るという心理的活動を行った試しがない。その点でも彼の回答は信用に値する。まあ、でもこれさやちゃんのことだろうな。さやっていうものが大貝教授の研究の核となるものだみたいなことが言ってあったから、まあさやちゃんのことを言ってるんだろうな。これで発見のプロセスさえ公開できるなら賞金だけで私は億万長者になれるんだが、無論彼についての研究の秘匿性はつまらぬ金銭などよりもはるかに重要なことだ。彼は数学においてはコンピューターさえ凌駕する、全く人知を超えた認識力を備えているとしか言えない。彼の希望により新たな学習内容へと移行する。数学の他の科目に移るっていうこと。あれほどの数学的適性を示しておきながら、彼の興味は社会学と自然科学に集中している。かっこ、あるいは彼にとって人類の理数系学問など退屈すぎるのだろう、か。特に生物の生殖と繁殖のプロセスについて彼が示した興味はこれまでにないものだった。感情表現というべきものを持ち合わせていない彼について適切な表現ではないかもしれないが、遺伝子という概念について理解するにあたり彼は興奮を覚えていたようだ。ほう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 。確かにさやちゃんもそういう生物の生殖と繁殖について興味ありげだったもんな。よく知っていそうだったもんな。もっともその感覚は彼自身にとっても当惑すべきものだったらしい。彼は彼自身にも説明できないその衝動を本能と言い表していた。それが彼なりに適切な表現なのだとしたら、これは極めて興味深い。彼はこの世界に来てから獲得した知性だけでなく、より深いレベルでの精神活動を行っているということになる。これを、彼のルーツを探ることが可能なら、彼という存在の正体をつかめるのではなかろうか。結局大貝先生はさやちゃんのことを知らないの知らない段階なのかな、この時点では。まあ知らないだろうな。てっきり大貝教授自身の手によって作り出されたもんだと思っていたんですけどね、さやちゃんっていう存在は。尾行、彼の発祥地として候補に挙げられる位相及び世界については別途資料、銀の鍵に関するコース。銀の鍵、何なんだそれは。銀の鍵に関する考察を参照。彼の部屋に書物を運び込むだけで1日を費やす。すでに彼は私を介して獲得できる知識だけでは飽き足らなくなったらしい。すでに彼が学習した語学力を鑑みれば驚くほどのことではないが、それでも、読破のスピードは尋常ならざるペースで、出た、斜め読みするって言っていたし、それもこことつながってくるのか。カルテを斜め読みしていたみたいなありましたけど、その後もしばらく王外と彼との、蜜月の記録は続く。涼子は脳裏に思い描いた。夜ごと井戸の底へと降り立ち、あの奇怪な実験室で人ならざる何かと交渉を続ける老教授の姿を。
その光景はかつて幾度となく涼子を眠り、涼子の眠りを苛み、悲鳴とともに夜の静寂を、破らせていた悪夢の光景と示し合わせたように合致していた。幾度となく涼子の眠りを苛み、涼子先生自身にも主人公が見ていた悪夢に近い何かを見ていた。それともこれは別の悪夢。涼子先生が鴎外教授に何か実験を受けていたっていうこと。涼子先生が被験者だったみたいな。わかんねえな。だがそこから先の記述は涼子の最悪の悪夢さえも超越していく。何なんだろう、涼子先生の悪夢。彼が極めて奇怪な要求をした。食物と書物以外のものを彼が欲するのはこれが初めてのことだ。人肉、臓器、あ、精子かあろうことか生物の精子である。食物とは別にそれを体内に吸収したいというのだ。またしてもその要求について本能的衝動という表現を使っている。まあ、繁殖が目的なのかな、それは。彼は自らを、オスの精子を必要とする存在であると規定し、それゆえに自分がメスであると主張し始めた。明日からはあの生物を彼女と呼ぶ必要がありそうだ。やけにさやちゃんはそのエッチシーンは全部カットしているんですけど、そのエッチシーンの中では、ふみのりの精子は独り占めしたい、全部陽さんにはよこさず独り占めしたいみたいな、そういう表現があったり、全部体内に吸収しているというか、ティッシュで拭いてゴミ箱にポイじゃなくて、飲むか、ね。あんまり詳細は言わないけど、体内に入れるか、そのどっちかで完結しているっていう、そういう内容なんですよね。だからそこともつながってきますね、ここの描写っていうのは。彼女の演ずる人格模写、あれは果たして遊戯としての模倣なのか。人文関係の文献に傾倒し始めた彼女の虚作は、近頃驚くほど人間味を帯び始めている。メスという自己認識、そしてすでに十分すぎるほどに蓄えた知識量、これらを基盤に彼女は人間としてのアイデンティティを獲得しようというのだろうか。もうすでに感情はあるんじゃないのかな、とっくに。感情は持ち合わせていない、自己顕示欲は希薄だみたいな、そういう風に言っていたけど、もうすでにだいぶ持ち合わせているような気がするけど。彼女の笑い、怒り、そして今日私に見せた涙、やっぱりあるじゃん、感情。あれはあくまで我々の行動模写なのだろうか。さもなければ彼女はすでにもう、それ本当に行動模写なんだとしたら超怖いんだけどめちゃくちゃ怖いんだけど、その文則に見せているさやちゃんのあの感情的な表情というか、あれが全部人間を真似た何かなんだとしたら、ちょっと怖いな、それは。寄生獣を見ているかのような。果たして魂とあらゆる知性が獲得し得るものなのだろうか。私は今生命の神秘よりなお深遠な瞬間に立ち会っているのかもしれない。今日は彼女の誕生日、1年遅ればせながら私は紳士の贈り物を捧げたいと思う。さやとは私の母親が飼っていたメス猫の名前。ほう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 。幼少期の私にとってあの猫は唯一の友であり恋人だった。もし私の将来に子宝を授かるようなことがあるのなら、女の子にはぜひともこの名を与えようと私は心に決めていたものだ。誕生日おめでとう、さよ。その魂を語り示すべく、君はそう名乗る資格がある。ここで初めて鴎外教授はその生命体を、魂を持った生き物として認めたわけだ。さやが自ら発見した能力は日々驚くべき成果を上げている。本当に関係ないこと言って申し訳ないんですけど、めちゃくちゃ足がしびれて集中できない。今すげえ足がしびれている。ちょっとカミカミが加速するかもしれない。申し訳ない。
彼女が一種のアーティストであることは間違いない。果たして彼女はその体内でラットの精子を素材として創出したものは一体何なのか。現段階ではレトロウイルスの一種という解釈しかできない。しかもその逆転射酵素は彼女の意図を忠実に再現している。さやの作品によって変身を遂げたラットたちの、いやかつてラットだった者たちのなんと美しく愛くるしいことか。何なんだ作品って。作品ってあれかな、ヨウさんみたいなこと、脳をいじった人間っていうこと、かつてラットだった者たちっていう。あ、でもラットはさすがに人間ではないか。ラットはラットか。文字通りネズミの脳か何かをいじくって改変した生き物っていうことかな、作品っていうの。彼女が分泌するスータの酵素と各作業士の機能については別途の生物学的所見に、記した通りだが、一連のラットに対する施術を観察した印象として、サヤの待機官は多種族の肉体へと性科学的な干渉を行うべく特化したのではないかという仮説はますます強固なものとなった、なるほどなるほど。寄生虫、いろんな生物に寄生できる寄生虫的な構造になっているっていうことかな。涼子はなんて読むんだこれ。黄昏い眼差しで、まだ未整理のままのレポートの山を見つかった。おそらくこの紙束が遠心分離された暁には、この日記で言及されている数々の別途資料が姿を現すのだろう、まだその別途資料っていうのは見つかってはいないのか。それが何のことなのかっていう。銀の鍵のどうのこうのってやつ気になるな。生物学的所見、このさやなる存在と対峙する前にぜひともその記述だけは目を通しておきたいものだ。何の準備もないまま対決に臨むのはどうあっても、願い下げだった、そうね。まだ何者かも分かっていない生き物だもんな。涼子は腕時計の針を確認する。午前7時、工事がどこにも寄り道せずに車を買ったのだとしたら、そろそろ東京に着く頃合いだろう。あの強情な青年は足の一本ばかり打ち抜いてでも静止するべきだったのかもしれない。今となっては心底そう思う、なるほど。ここは、あ、工事の視点か。なるほどなるほど。工事はこれは、あ、主人公のお家を目指しているところなのかな、そろそろ収録区切ろうかなと思って文章は読みませんでしたが、いやー、なるほどなるほどと言いつつもなるほどわからんという状態というか、いろいろ分かってきたけど確信は結局わかんねえっていう、まだつながらないなっていう、点と点がばらけた状態で頭の中にインプットされたっていう、そういう感じかな。謎は謎を呼びますねまあでも今後の展開を見ていくと、いろいろつながってきてそういうことだったのかってなるのかな、はい、またしても社会文が難しかったので日を改めて収録しています。目指す先坂亭から2ブロックほど離れた位置にアコードを止め、工事は静まり返ったその家を見据えていた。なんか前も2ブロックほど話していなかったっけ2ブロック話しがちだな工事は。これ何、連連と降り注ぐ 朝の光の中で、先坂の家だけはまるで景色から切り抜いた穴のように暗い正気を漂わせているような、そう感じるのは工事の先入観のせいだろうか。窓という窓が閉ざされて中の様子は伺えない。今文則が在宅かどうか確かめる術はない来る人みんなそこに対して何か感想を持つような。おそらくは近隣の住人だろう。犬の散歩の散歩中らしい通行人がアコードの傍らを通り過ぎざま、ちらりと車内の工事を一別していく。車の中に乗っていてもなお目を引く有様なのだろう。無理もない。井戸の底で泥にまみれて一夜を過ごしたまま、風呂にも入らず着替えもせず、不老者と見まがう格好である。そうかそうか、服着替えてないもんな。
バックミラーで覗き込めば、見返してくるのは、憔悴にやつれた亡者の顔だ。武将髭も目元のクマも、これが自分のものとは信じがたい。一日で結構ヒゲ伸びるもんな。ここであまり人目を引くと不審者として通報されかねない。さっさと決断を下して行動するべきかもしれない。この CG 見た感じ、そんなに異様な雰囲気は感じられないんだよな。まあ実際に見たら相当異様なんだろうな。アコード徐行させて文則宅の前まで乗りつけると、素早く周囲を見渡して人通りがないのを確認し、車外に降りる。もし店内に誰かいるなら、車の音は聞きとがめられているだろうが、気にしたところでどうなるものでもない。工事は足早に門をくぐって庭を抜け、玄関のドアノブに手をかけた。呼び鈴も鳴らさなければノックもしない。そんな訪問の礼節をわきまえるような段階ではない。何の抵抗もなく滑らかに回った。鍵はかかっていない。工事はドアに耳を押し当て、しばらく屋内の物音に耳を澄ませた。まるっきり空き巣の行動だな、と我ながら情けなくなる。屋内に動きのある様子はない。改めて工事は門の外を振り向き、誰も見ていないのを確かめてから、素早くドアを開けて屋内に身を滑り込ませた。さて、さやちゃんと文則が、あとようさんも、ようさんだったものになっちゃうのかな。その三人がいる状態ですけど。鼻をつく一周。だがすでに何が起ころうと驚かないだけの覚悟を固めている工事は、さほどうろたえることもなく、ただ冷ややかに警戒心だけをと、尖らせる。これ工事は、いざ文則たちと対峙した時に何をまず、どういうアクションをまず起こすつもりなんだろうな。いきなり拳銃突き出すわけにもいかないだろうし。まあその状況を見て判断するっていう感じなのかな。かつてこの家には何度も来た。何度この敷居をまたいだか知れない。血の通った思い出はいくらでもある。それが、なぜ、鴎外の本宅や別荘に踏み込んだ時と同じ不吉さを匂わせて、工事の神経を逆なでするのか。まるで親しい個人の家を汚されたような怒りと悲しみが、工事の胸を締め付ける。工事は靴も脱がなかった。彼とて今何のためにここにいるのかをわきまえている。雨戸という雨戸を締め切った屋内は暗く、各部屋の開きかけのドアの隙間から覗き見られる室内は闇に塗りつぶされている。車からライトを持ってくればよかった。そう後悔しかかってから思い出す。ライトは井戸の外で文則に襲われた時に落としたままだ。あ、そうなんだ。今は栃木の別荘の裏庭に置き去りにされている。この家は無人なのかもしれないし、そうではないのかもしれない。空気の粒子の一つ一つが沈黙のうちに彼を威嚇し、首筋に牙を立てる。これ、文則たち実はもういないとか、もう身支度して出て行ったのかな、少し時間後なのかな、文則たちが身支度し始めてから。部屋という部屋に満ちたうろんの闇のどこかに、彼を脅かすものがあるんだろうか。井戸で果たせなかったことの決着をつけるために、不意打ちの機会を狙っているという可能性は十分にあり得る。そう、だから電話しない方がいいんじゃないって思ったけど。一階の廊下を一巡し、階段を上がって二階へ、そしてまた廊下だけを巡り歩く。ゆっくり慎重な歩調で注意深く。だが背後に忍び寄る気配も、物陰から隙を伺う視線も感じない。何事もなく二巡したところで、工事はこの家に誰もいないと確信した。もう出て行っちゃったのか。気がつけば工事の右手はポケットの中に潜んだ拳銃の冷たさを探っていた。もしも文則と出くわしていたなら、自分はこれを抜く気でいたんだろうか。そう考えて、改めて工事は自分の行動がわからなくなってきた。文則と再会したとき、一体自分はどうするつもりなの？それ、工事自身も分かってなかったのか。口汚く罵るだけか、自首でも促すのか、それとも。やめよう、今考えることじゃない。考えれば立ち止まってしまう。止まって考え始めたら、恐ろしさのあまり二度と歩き出せないほどにすくんでしまう。そんな救いのない決断は先送りにして、今はただ進め。追い詰める相手との距離を詰めろ。
ともかく文則はいなかった。彼との再会の形は、出くわした時におのずと決まるだろう。その機会にさえ迷わなければいい。それにしても、この汚水溜めのような周期は何なのか。文則が浩二たちを日常から締め出していた3ヶ月間の生活。彼がこの家で営んでいた暮らしとは一体どういうものだったのか。何も残ってないのかな。そういう人間の死体のようなものは。全部お腹の中なのかな。骨とか残ると思うんだけどな。うん、実際に大外邸の浴槽に動物の骨とか小骨とかがたくさん残っていたように。今に踏み込み、壁を手探りして、電灯のスイッチを入れた瞬間に、その答えが工事の眼前にさらされた。おー、出た。極彩色の部屋。彼はどこまで行ってしまったんだろうか。工事が文則の内部に巣ぐう狂気に、工事が、言えてね、申し訳ない。文則の内部に巣ぐう、狂気を目に見える形で見届けたのは思えばこれが初めてだった。この塗装が数日中の出来事でないのは、部屋の隅に溜まった埃の量から明らかだ。この錯乱した色彩に囲まれて、文則は幾晩の夜を過ごしたのだろう。こんなにも明らかな印がありながら、なぜここまで逸脱してしまうより前に気づいてやれなかったのか。壊れていく文則の正気の、そのきしみを断末魔を聞き届けられなかったのか。二人の友情はそんなにも虐待のないものだったのか。工事。変わり果てた今に立ち尽くす工事の中で、今、怒りの矛先はすべて己の無力さに向いていた。できることなら、ありし日の文則に、一人孤独に、内なる苦痛と戦っていたともに、詫びたかった。でも、それ、やったとてどうなのかな、うん、文則にはもう工事の声がもう、その日を境に聞こえなくなってしまったっていう感じだもんな。でもやり方はあったのかな、自分には文則を救えたかもしれない。浩二がそう感じるのは、傲慢な思い上がりかもしれないが、だとしたらそれは彼の優しさゆえだった、うん、今を通り抜け、引き戸の向こう側の台所に向かう。さっきから浩二を苛むお臭の中で、とりわけ気にかかっていたある種の臭気がここではより一層強まっていた。お、冷蔵庫か。結集。時間をかけて、幾重にも重ね塗りされた据えた血の匂い。きちんと手入れして使われているシンクを覗き込む。水を流しただけでは落ちきらない赤茶けたよどみが、うっすらとシンクの縁に残っている。より一層見誤りようのないものは、食器洗いの、付近のシミ。汚しては洗い、洗っては汚し、を繰り返してきた生活の証。だが一体に、毎日どんなものを拭き取るのに使っていたらああいう色に染まるのだろうか。限りなくおぞましい悪も眺める心地で、工事はすぐ脇にある冷蔵庫を眺めた。それに触れるだけの勇気を奮い起こせるまでの間、ただ棒立ちのまま眺め続けていた。それから意を決し、分厚い扉に手をかけて開けた。まず冷凍庫、それから冷蔵庫。広い冷凍庫にぎっちりと詰まっていたのは、形も大きさもまちまちな冷凍肉だった。きちんとラップにくるまれて霜をかぶっているそれらの塊は、何の肉かまでは判断つかない。ああ、肉は残して出てったのか。持っていけばいいのに。だが冷蔵庫の肉は解凍済みで、すぐにも食べられるよう準備されている。あらあらあら、そんなもの残して出るなよ。あ、でも、文則はそうか。すべてもう、バレているって思って残してんのかな。持っていくだけ時間の無駄みたいな、ブラフだと気づいていなかったのかな、工事の発言が。うわ、これはちょっとモザイクだな。チルドルームの奥から手招きするように差し伸べられた5本の指を工事は長い間凝視していた。細く穏やかな女性の指、青白く変色した肌が老細工を思わせる。これ、大見さん、女性の指ってことは大見さんかな、陽さんを殺さずに連れて行ったんだとしたら、大見さんの手っていうことかな。手を見て気づける、工事は。大見の手が思い出せない。何度もキスしたあの指と指の形が今すぐに思い出せない。思い出せよ、そこは。
文則との電話の直後に泣いて以来、浩二はもう泣くまいと思っていたし、実際に涙は出なかった。あ、でもあれか、思い出せないっていうのはそういうことか。思い出さないようにしているというか、直視できないでいるから思い出せないって言ってるだけなのか、実際にはもう見た瞬間に思い出したのか。だが浩二はむしろそれを後悔した。あの時はまだ早かったんだ。涙で自分を沈める必要があったのはここ。今度こそ本当に取り返しがつかないほど理性の世界と断絶してしまったことをまざまざと確信した瞬間、気づいてるなこれは。今度こそ完全に文則についての迷いが断ち切られた今この瞬間だった。これはもう悲惨な光景だろうね。本当に自分の恋人があんな状態、モザイクかけてるか分かんなかったかもしれないですけど、タッパーの中に臓器やら手やらが詰め込まれているっていう、そういう CG だったんですけど、浩二はポケットから外の拳銃を取り出し、その拳、その重圧を両手で祈るようにして包み込んだ。今浩二の正気のありかを保証する形ある確かな輪郭、最も慈悲深い破局の形。うわすごい表現だ。最も慈悲深い破局の形。彼はこれで先坂文則を殺すだろう。憎悪のためでなく、断罪のためでなく、この世が彼の理性によって照らし出せる場所であることを確かめ保証するためだけに、浩二はあの異物を抹消しなければならない。いやでも憎悪と断罪もあるんじゃないの潜在的にはそれが大部分を占めているような気もする。いろんなね。深く息を吸い、それから吐いた。片手の5指を広げ、目の前に、して確かめる。大丈夫、震えてはいない。新しい目的に立ち向かう準備はできている。拳銃を再びポケットにしまうと、浩二は携帯電話を手に取った。お、ここでまた選択肢来るか。なるほど、まあとりあえずクイックセーブして、文則に電話するか、涼子先生に電話するか。文則に電話したところで何の解決にもならないような気はするけどな。足取りを教えてくれはしないだろうし、だったら今さやちゃんの謎に一歩ずつ近づいている涼子先生に電話すべきなんじゃないかなっていう気はするな。ここは力を合わせよう。さっきまでケンケンとしていたけど、そうも言っている場合ではない。携帯電話の着信音が作業を進める涼子の手を止めさせた。着信者名義の殿尾浩二という表示を登録してんのありがとう。殿尾浩二という表示に涼子はそれと気づかず安堵の吐息を漏らす。田んぼだ、どうした失礼。文則の家を調べました。電話越しにはもう、電話越しにもはっきりと涼子は浩二の語調の変化に気づいていた。打ちのめされ疲弊しきったものならではの 無味乾燥でざらついた声。文則は人を殺してます。そりゃそうだ、自分も殺されかけたし。もう何人かもわからないほど大勢を殺して食ってます。いやそんな大勢ではないけどな、実のところ一人しか殺してないけどな。いや一人じゃないっけ、何人だっけあれか、鈴見さんと、鈴見さんだけじゃない、まあでもさやちゃんの仕業も全部浩二にとっては文則の仕業に感じているんだろうな。まあ初心者にしてののっけから厳しい事態に直面したわけだ。あ、初心者にしてはのっけから厳しい事態に直面したわけだ。涼子は浩二の受けた衝撃のほどを察して、あえてコメントは差し控える。間違ってました。まあ厳しい態度は取っていたけど、言ってることは涼子先生が正しかったかな、君は生きているうちにこの電話をかけてきたんだから、まだ致命的な間違いを犯したわけじゃない。慰めになっているかどうかはさておき、それは涼子にしては上等な評価の言葉だった。確かにそんな気がする。ともかく
もう今度こそ間違うな。私が戻るまで動くんじゃない。あ、良子先生側が来てくれるな。君が相手にしている奴は一筋縄じゃいかない相手だ。うん、もういろんなこと経験済みな感じが してきますね。うん、人を殺してますって聞いた時に、うん、厳しい事態に直面したわけだって言っていたっていうことは、それに近しい経験を涼子先生もしてきたっていうことなのかな。サヤについての理解を深めつつある今、涼子は昨夜にはなかった確信を込めてそう断言できた。うん、文則はもう俺が生きてることを知ってます。誰に助けられたかまでは教えてませんが、ともかく奴は警戒してるはずです。まあ、助けられたかどうかも分かっていないもんな、文則は。地下の隠し通路から脱出したっていうことは知っているから、それを工事が自力で発見したと思っているかもしれないし。そうか。未だに文則は協力者がいることを知らないかもしれない。工事の行動は軽率だったが、今更後悔したところでどうにもならない。むしろ工事が文則に与えたであろうプレッシャーをどう活用するか、それを考えた方が前向きだ。冷静だな。それに涼子の存在が露見していない点もワイルドカードと考えていい。使い方次第では切り札にもなる。うん、先生の方は何か手がかりをつかめましたか？まだ十分な量とは言えない。もしつかめたとしても電話越しに伝えられるような情報量じゃないんじゃない？涼子は未だテーブルの上に散らばったままの残りのルーズリーフを横目に答える。そうだな。夜までには目処をつけて、夜半には東京に戻ろう。それまで君は余計なことをせず、おとなしくしている。いいね。はい。正気のない工事の声はむしろ涼子を安心させた。正気か正気のないか。こうなった人間は我を張ったり意地を通したりしない。ただ一つなすべきことのために手段を選ばず、慢心する。そういう機会になりきった人間の声だ。工事は先坂文則を葬ると決め、それを完璧に成し遂げるためならば、主義の食い違う涼子の助力を、得ることも辞さないでいい。評価に値する変化だった。電話を切った後、涼子は未だ復元待ちのルーズリーフの束を暗鬱な気分で数えた。時間はない。おそらく全貌をつかむまでには至るまい。断片だけの知識でことに当たるしかないだろうが、それでもせめて掴んでおきたい要点は、生態的所見のレポート。サヤと呼ばれる生物の直接的な能力と弱点。そうなんです。それは最初に知っておかないと。ここから先は月に恵まれることを期待するしかない。祈るような気持ちで涼子はまた神束との格闘を再開した。